ます。やっていきます。よしよしよし。外せやみたいな外せやお前みたいな、ベンダーみたいな、めんどくさいんじゃ外せられるかもなもう。多分ヘッドランプがもうちょい出ると思うから、こうグッともうちょい出おるやろ。グッとこう出て上がりおるから、このラインだけちょっとなんとかここちょっと直してやろうか。ここやな問題は。ここが出るかどうかやな。よし。待ってよ。しょ出る。もうちょい入ってくれたらいいんやけどな。手が入らへん。よし、手が入らんがな。手がパテ行こうか。めんどくさいからパテ行こうか。めんどくさいしパテ行こうか。パテもうちょい入ってくれたらいいんやけどな。手がちょっと待ってよ。よいしょ。パテもろか。パテ持ったろか。もうええか。パテ塗ろうか。パテ塗ろうか。パテ持ったろか。めんどくさいしパテもろか。ここだけちょっとなんとかもうちょいきれいにしたいな。もうちょいきれいにしたいな。ここだけもうちょっときれいにしたいな。ヘッドランプこうぐっと上に上げたらどうなる。ヘッドランプ上に上がったらこれぐらいか。もうちょっと中入ってくれたら。ちょっと待ってや。なんかこれ絵本ないかな。
これどうや、これでどうや、これでヘッドランプがこうグッと上上がるから、これでどう、なんかプラスチックが割れとるぞ、ヘッドランプの。こんな感じかな、割れてるとへこんどんねんな、ここポンとヘッドライトへこんで割れてます。ヘッドライトへこんで割れてます。見える？だからもうちょい中入れたろ。これどうや、こんな感じか、こんな感じなのか、結果的に。もうええんちゃう、これでええんちゃう。ちょっとなんかヘッドランプ自体が歪んどるから、もうどうしてもしゃあないよな、こんなどうしてもないよな。まあ、これでいこう、もうしゃあない、これでいこう。これでいこう、これでいこう。もうパテ乗るわ、もうええわ、パテごまかそう。めんどくさいわ、やってられるかみたいなね。よし、ちょっと待ってや、割れとんだ。よし、ちょっと待ってや。よいしょ。ウォータープレイやったらいいな、これ。よし、オッケー。パテ行こう。パテ行こう。よし。パテ行きます。よし。パテ行こう。よし。パテ行ったろ。よいしょ。よし。ちょっと待ってよ。ごめん。なんか、見えるか。よいしょ。よいしょ。オッケー。オッケー。よし。オッケー。よし。オッケー。よいしょ。オッケー。これをちょっとクリップつけて、ちょっと待ってよ。よし。よいしょ。オッケー。よいしょ。ライナー閉じて。よいしょ。オッケー。ライナー閉じて。よいしょ。オッケー。オッケー。よいしょ。完璧。よいしょ。さあやっていきましょう。よいしょ。さあパッつけていこう。よいしょ。パッつけていこう。よし。もうやろう。パッつけていこう。よし。次パテン行きましょう。パテン行きます。よし、ちょっと待ってよ。パテン行きましょう。よいしょ。よいしょ。なるべく広げんようにします。よし。さあ、パテ行こうか。ちょっと待って。まあ、どっちみパテ2回乗らなあかんから、どっちみち。
待ってよ。よいしょ。いいか消してしまうかちゃんと。よいしょ。あ、わしゃりパってもいいけどな、ほんまは。わしゃりパーっと上からパってもいいやけど、めんどくさいからもうパっていこう。よいしょ。よいしょ。よいしょ。まずちょっとちょっと厚めに持ってさーっともう形作ってしまうから、形を先に厚めに持って形作ってしまいます。よいしょ。もうちょいきれいに叩きたいんやけど、お客さん待ってるからな。だからあんまりちょっと時間かけられへんのもあるし。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ちょっとパッと盛るけど、もうだから手抜き仕事を動画にすんな言ってるらしいなあ。手抜き仕事を動画にすんなって言ってるらしい、結構アンチも多いからな。ファンも多いけど結構アンチも多い。アンチもめっちゃ多いからな、なかなか。まあ、もうそもそももううち持ってくる時点でも安してくれ言うねから、これはもうしゃあないんやけど。ちょっと待ってよ。よいしょ。よいしょ。ちょっと待ってよ。よいしょ。何か手抜き動画を動画にすんだ俺ぐらいや。多分俺ぐらいちゃう。もう
なんかその車屋さんがいっぱいなんか動画出してるけど、多分手抜く動画をなんか堂々と出してしまうところって多分俺ぐらいやで、うん、やってもらった、ごめんごめん。よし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 。まあこれやったらなんかもうほんまなんちゅうの、もうなんかカンナみたいなやつでガーって吸ってもいいんやけど、ほんまは。うん。とりあえず一旦降ります。パッツ代わりです。一旦降ります。